Hello everyone and welcome back to Azure Lane. We're doing episodes with the a bit of grinding as you will notice as soon as we enter this battle. So yeah, anyway, this is Ron Giacomo. And let's get on to the event. Nantoka minasan kara nigerare mashita ka ne? Shimakase. So you serifu tte flag. Yep. Of course. Now the flag of the tapestry, Shoukaku, can be entered into the kind of thing. You two are getting a little breathy. Unfortunately, Atago-san, against you, you didn't get hurt. Hmm. There is no time to beat the flag. The army of the Yanami is already in motion. Mission complete. Prepare. I am so going to regret this. I should probably change the order. There we go. Over 4 ships on the Lester Camp type deal. Huh. I don't really understand that one. Oh well. Tanoshimeるといいな. There we go. Simple enough. Right.
Sombra Yanami and Yubikaze and quite a bunch of rewards. Huh. So the voucher doesn't really increase A point gains. Good to know. 日々の積み重ねが大切なのでございます。A new shaman has arrived at the Cache's lab. Cool. Ayanami and Yukikaze, ここで無念の偽装オーバーヒート。強制休憩タイムの増点にゃ。勝ちました。So we did. まさかここまで余力を残していたなんて。島風たちを甘く見ていたのは綾波の方だったです。今回は素直に負けを認めるです。私が足を引っ張ってしまったんだな。綾波が弱いんじゃないのだぞ。まあまぐれ勝ちってことにしておきますよ。勝つと一気に強気になるな、セルガ殿。そして申し訳ないですが、綾波たちはアタゴさんにキューブを結構奪われたので、あまり足しにはならないです。いえ、綾波さんと雪風さんからいただいたキューブ、何やら勇気が湧いてきますよ。島風&スルガ、一気に2位へランクアップ。1位にはアタゴが返り咲いているにゃ。このままアタゴが逃げ切るのか、それとも、もう目立つも目立たないもないでしょ。ここまで来たんだ、せっかくだから1位を狙いませんか、スルガ殿。覚悟を決めるわ。いいよ。 Fair enough. Like at this point, you're already standing out, win or lose. Loot! もう回収しておきましょう。Right, there's the obvious attack, but that's not. That's not all. There's more loot. Also, two more events. Question mark. No, Akashi. 先は3位以下を発表しなかったの。何か理由でもあるのか。何でもないにゃ。Right.I wonder who is in their place then. Speaking of which, fine. Ish does it, Stance. Should I save up for it? Oh, that's a.It's auxiliary for it.Expanding look area. That's probably way the action. My body, yeah. My hands, my body, yeah. That I still don't have enough.Yeah, not too important. やっとスルガ艦隊を打ち払いましたよ。努力賞くらいはいただきたいものですわ。でもこのままでは終わりませんよ。この場に私しかいない、これがヒントですわ。Wait, is she just getting lucky and finding a lot of cubes? Shimakaze wa hayai so! Oh well. していただけると嬉しいかな。1位はアタゴの132個、それを追う島風&スルガは97個にゃ、拾える量だけじゃ追いつけそうにありません。一か八かアタゴさんに戦いを挑みましょうぞ。 Fair enough. どうもこんにちは。恐れ多くも若輩者が勝負を挑みに参りました。あら、いい心意気だけど準備は万端なのかしら。 A ポイントで
艦隊の仲間は増やせてる？ I am。 アタゴさん、随分と余裕があるようですけど。それはそうよ。だって、罠を仕掛ける側なんですもの。Of course she is。 なんだか嫌な予感。セルカ殿、とりあえず量産型艦隊を準備します。その必要はないぞ。なぜなら、拙者が先ほど撃破してきたからな。うわっ、高尾さん、いつの間に、そしてどこから、うん、これまで3位に甘んじていた高尾、至福の時は終了し、ここに来てとうとうアタゴと合流にゃ。アタゴ、キューブを預けるぞ。まさかこれを落とすわけにもいかぬからな。いいわよ、高尾ちゃんは全力で戦ってくれて、うん、私はキューブ回収係ね。攻めは拙者が担当しよう。島風、駿河、改めて手ほどきしてやる。アタゴさんと高尾さんのペア、勝ち目はあるのか。これで終わりじゃないわよ。もう落ちして、私登場。どうぞ。コツコツとキューブを集め続けた4位の山城が颯爽と現れたにゃ。山城さん、足止めを抜けられたのか。いいよ、金剛ちゃんが私を行かせてくれたんだ。あの尊い犠牲を私は忘れない。鶴ヶちゃん、島風ちゃんにリベンジマッチを申し込むよ。金剛はダメージ型でお休み中、誤解を生みかねない発言は控えるように。にゃ、山城さん、聞くまでもなくそちら側につくんですね。鶴ヶ殿、これ逃がしてくれなそうですよ。もうなるようになれだ、行くぞ。いらっしゃい。 Time to win. Boss fight time? Sounds good to me. I haven't played in quite a bit, so... Oh, Mikasa is here. Alright, I forgot I can totally dash. これでも耐えられるかしら。外しは手。おら、終わりよ。どうですか？直撃させる。ほら、準備ができた。悪あがきしてもいいのだ。やっぱりゴッドはこういうプレイヤーキャンマイゴッド。そこに。どうですか？それで攻撃したつもりか。ほら、ほら。Instead of that, she has that. Okay. 弱者ではこの攻撃に耐えら、逃げる時間などないぞ。やっ、外しはやっ。成功です。全力する。やる、当然だ。遅い。外しはせん。大丈夫か。何、it feels kinda cheaty to just have the narrator be healing me all the time, huh? Oh, hi Yamashiro, you're the last one. That looked a bit overkill. Oh,
Nice, and a good amount of 8 points, and yeah, isomers and other stuff. 新しい力を試さねばな。 Yep, lots of level ups. A new shipment has arrived, as usual it seems. Whatto! これはまさかのバンクロアゼニア。勝負に勝ったのは島風&スルガの艦隊ニャ。そしてここで初日の演習時間終了。やったー。あら、爪が甘かったみたいね。迂闊だったわ。悔しさより後輩の成長に嬉しさが湧くな。時の人たち、さすがだな。やればなんとかなるな。あ、スルガ殿、見てください。ひときわ綺麗な虹色のキューブが浮かんでいますよ。アタゴさん、これいただいていいですか。虹色？変ね、そうは見えないけど。まあいいわ、私のものじゃないし、もちろん島風ちゃんにあげるわ。今日の勝利の記念にどうです。これいいんじゃない、持っていきなさいよ。一個くらいならくすねても大丈夫でしょう。 Right, I'm sure that won't be a problem or anything. でも惜しかったにゃ。所持キューブ数は97個から62個まで減少、落としすぎちゃったにゃ。新兵にはキューブ保持は難しすぎたさにゃ。と考えながら戦う余裕はなかったですね。対してアタゴ、タカオ、山城の艦隊は戦闘中もキューブを集めて150個。おめでとうにゃ。解説の加賀先生、 MVP についてはいかがかにゃ。 So they lost the battle but won the war. 各員よく頑張っていたので、功をつつけがたいが、ここぞのタイミングで攻め、堅実にキューブを保持して、仲間との連携も巧みだった。アタゴだな。わー、やったー。タカオちゃん、褒めてね。こんな時だけ甘えてくるなよ。まったく。よく頑張ったな。この二人、仲がいいのですね。よっ。アタゴさん、おめでとう。勝負に勝って、練習で負けてか。でもいいや、2位ならブツブツ。さすがアタゴさん、まだまだ見習うべき点は多いのです。ごめんなさい雪風、最初からあなたと組んでいれば。えい、綾波よ、皆まで言うな。今度からは黙ってそうするのだ。次は必ず勝たせてやるから頑張るのだぞ。イエーイ。敗者復活戦とかあったかしら。島風、次回以降も頑張りますよ。虹色のキューブがお守り代わりです。やれやれ、まだ続くのよね。明日の合同大演習もお楽しみに。にゃ。イエーイ。あらら、あのキューブまで取られちゃったか。あいつ、ただものじゃなかったのか。ねえ、どうするんだよ観測者様。そうね、今度は私が直接行こうかしら。それはそれは、お手並み拝見するわ。どうぞ行ってらっしゃいませ。 Oh my, interesting voices. I don't think I've ever actually heard the voices of the sirens in a while. 明日の合同大演習もお楽しみに。イエーイ。やはりすごいな、中央の戦士たちは。ユニオンも個性では引けを取らないが、こうもうまく連携はできないかもしれないぞ。特にこの島風という娘のことは気にかかるな。大きな素質を感じるよ。他にアタゴの作戦のうまさも評価したい。アタゴの作戦はすごかったけど、MVP は綾波でもいいような気がしたけどね。いろんな作戦が拝めて参考になるな。Indeed. 合同大演習気に入ってくれたか。
もちろん。そうだ、ユニオンの出番は明後日でしたが、ぜひ私たちの活躍も見てくれ。イエーイ、期待しておる。こちらにおられましたか、ナガト様。ずいぶん探しましたよ。赤城。ナガト様にこそ演習内容をしっかりその目に焼き付けていただく必要がございますのに。Z ユニオンの皆様のところにお邪魔されていたのですね。大丈夫、ナガトもここで私たちと練習の中継を見ていましたから。いや、私のゲーム攻略にも付き合ってくれたの。またや。おかげさまで私たちも大助かりでしたよね、ラフィー。ごめんなさい。インディーちゃんの魅力がわかる人に悪い人なんていませんよ。 Of course they have free in Portland。 ユニオンの皆様にこうも気を使っていただき、かえって恐縮ですわ。さあ、ナガト様、ご好意に甘え続けるのもここまでです。獣王寮にお戻りくださいませ。うむ、そうだな。みんな邪魔をした。赤城、少し私と話さないか。いいわ、断る理由なんてないし。うん、エンタープライズどうしたんだろう。わからないのかね、諸君。あれは駆け落ちだよ。 No, I don't think that's what it is。 ねえねえ、そんなことよりインディーちゃんの演習準備の録画を見てみ。ポートランドは相変わらずね。よっ。ナガト様に対して厳しいんじゃないか。彼女だってまだ遊びたい年頃だろう。説教なら勘弁してほしいのだけどね。獣王のことはあなただろうとさすがに口を出してほしくない。あの子にはね、早く独り立ちしてほしいの。それだけに。せいてはことを慎じるというのは獣王のことわざではなかったか。あなたのそういうところが気になる。すまないな、どうしても気になったんだ。She's got a point. Nagato 様、話にでもあげていて。赤城がおっかなくて嫌だって。むしろその逆だな。お前のことを褒めていたよ。とてもいやいや言っているようには聞こえなかったぞ。では、多めに見る。そういうことを言いたいんじゃないさ。伝えたかったことはもう言った。この話題はここまでだな。そう、どうも。それじゃあもう遅いし戻りましょうか。 Yeah. Now what happens next? They say the Eagle Union is the day after tomorrow, so what's tomorrow? 実はもう一つ聞きたいことがあってな。いいわ、歩きながら聞きましょう。合同大演習は素晴らしい試みだと思う。しかしどうして急に開催したんだ。姉様、初日の演習だけでも300個以上のキューブを回収できましたぞ。一度でも手にしたキューブはタグもつけてあるし。カンガ、バッタイム。話したいいえ、今ので推理でもしてちょうだい。赤城、すまない、仕事に戻る。さっきの話の続きじゃないが、ではその加賀のこともそう怒らないでやってくれ。別に年中怒ったりはしてないわよ。偏見でも持ってるのかしら。誤解して悪かったな。今度こそ話は終わりだ。どうしたんだ、赤城。急に立ち止まって。これは大丈夫。見えない壁があるな。
赤城、獣王の旅館は忍者によるセキュリティが施されているのか。本気で質問しているんでしょうけど、ノーと答えておくわ。うん、これ、この壁のノイズ反応は。忍者ならよかったが、セイレーン製の障壁かな。So it seems that's an issue.この見えない壁の奥にいる島風くんじゃないか。歩いている様子は普通には見えなかったな。赤城、この先には何がある。ただの倉庫だと。何か来てすぐ駆けつけない。迂回して向こう側へは行けないのか。行けるならここまで焦ってない。今建物内の何箇所に障壁があるかも調べないと。皆を起こしに行かないと。待て赤城。何よ、今急いでいるの。先年、獣王に手を出すのは私に手を出したということよ。赤城、待てと言ってるだろ。じゃあどうすればいいというの。やっと私の方を見てくれたな。いいか、相手の目的も規模も今は何一つわからないんだ。この旅館には一般人すら宿泊している。うん、メイクセンス。闇雲に皆を起こしても混乱が大きくなるぞ。私が今どんな気持ちかわからない。現に島風、あの子の危険が迫っている。焦っているのはわかるわ。今は合同大演習の開催中だ。セイレーンの手のひらの上と誤解されたらどうする。セイレーンが現れたと知っても動じない。冷静に行動できるメンバーだけを集めてくれ。それがこの異常事態に対してベストな選択だ。そうね、あなたの言う通りかもね。ありがとう。まずはトップが冷静に動くべきだ。引き止めて悪かった。急ごう。ええ。Yep. Well done, Enterprise. Save game. Chapter 1 complete. Anyway, I hope you all have fun. 虹色のキューブ。And see you next time. 綺麗ですね。Bye.